ゲーム業界企業決算比較とね、2021年3月期をテーマにして、ちょっと、比較しようというふうに思います。まあ、ゲーム好きならね、まあ、誰もが知っているようなね、もう名だたるね、そうそうたるね、企業たちですけれども。はい、さんどうもこんにちは。公認会社 YouTuber の久です。さあ、今日はですね、ゲーム業界企業決算比較とね、こういうテーマちょっとね、やっていこうというふうに思います。まあね、ゲーム業界に属する、まあ、企業のね、まあ、決算がどうだったのかと、最新版で、まあ、2021年3月期をテーマにして、ちょっと、比較しようというふうに思います。で、まあ、各社各業ね、まあ、いろんな事業をやってるわけですよ。で、その中ね、まあ、ゲーム事業をどうやって取り出してですね、比較するのかといったようなですね、まあ、そういう、まあ、決算書の読み方、そういったものをね、ちょっと、ね、皆さんにご紹介できたなというふうに思いますね。ちょっとね、参考になさってほしいなというふうに思います。はい。それでは早速解説してまいりましょう。はい、それでは早速ですね、ゲーム業界の企業決算比較というテーマね、ちょっとね、始めていきたいというふうに思います。で、まず最初にですね、どの企業を対象に今比較しましたかといったことなんですが、これ全8社を調べてまいりました。で、上から行くとですね、まあ、ソニーグループと任天堂とバンダイナムコ、スクウェア、まあ、コナミ、カプコン、光栄テクモ、ネクソンという形ね。まあ、ゲーム好きならね、まあ、誰もが知っているようなね、もう名だたるね、そうそうたるね、企業たちですけれども、まあ、これらの会社を比較しています。で、対象期間がですね、2021年3月期ですけれども、まあ、基本的に3月決算なんですけども、ネクソンだけはですね、12月決算なんですね。なので、2020年の12月期、まあ、こちらね、比較対象にしています。で、採用している会計基準なんですけども、まあ、基本的に、まあ、皆さんね、日本基準なんですけども、一部ちょっとね、違うところがあります。ソニーはですね、米国基準ですね。まあ、ソニーはですね、翌期からですね、IFRS を採用しますっていうね、そういう発表してますけど、2021年3月期まではですね、米国基準です。で、あとね、コナミとネクソン、こちらがですね、IFRS を採用していると。そういったような企業になります。で、セグメントってこれ書いていますけど、これ何のことかというとですね、まあこの、まあゲーム事業ですね、この会社たちですね、まあいろんな事業をしているわけですよ。で、その中ではですね、そのゲーム事業だけをね、くり抜いてですね、取ってきますよっていうことをね、ここで示しております。で、どこでこのね、情報を手に入れるんだと、このね、セグメントの情報を手に入れるんだと、言ったような話なんですけど、これね、決算端子をね、各社の決算端子をちょっとね、見てほしいんですけど、決算端子のね、後ろの方にですね、セグメント情報っていうね、そういったような内容の、まあ、開示があるわけなんですよね。まあ、こういったようなね、まあ、表を用いてですね、まあ、開示してるわけなんですよ。で、これね、ちょっと一例を用いてますけど、バンダイナムコのね、決算端子のセグメント情報ですね。まあ、こんな形ですね、まあ、報告セグメントといった形で、まあ、いろんな事業をしてるわけですね、バンダイナムコってね、まあ、トイホビー事業とかね、ありますけど、まあ、バンダイナムコっておもちゃが有名ですね。だからね、トイホビー事業という形で、バンダイナムコはトイホビー事業をしてますよとかね、ネットワークエンターテイメント事業をしてます、リアルエンターテイメント事業をしてますみたいなね、そんな形で、事業ごとのこの売上と、そのね、事業の利益、こちらをね、示してくれてるわけですね。で、バンダイナムコはね、このネットワークエンターテイメント事業、まあ、こちらはね、まあ、ゲーム事業っていうね、ことなんで、こちらをね、切り出して、各社ね、こういった形で、まあ、ゲーム事業を比較していくといったら読み方になります。で、私ね、これね、ネットワークエンターテイメント事業がゲーム事業ですってね、普通に言ってますけどね、なんでこんなね、ふわっとした名前のね、事業がゲーム事業ってお前わかるんだってね、言われるかもしれませんけど、これなんでかっていうとですね、このね、表の上の方にですね、説明書いてるんですね。で、この事業はこんなことしてますよ、みたいなね、全部説明してくれてるんですね。例えば、トイホビー事業は、まあ、おもちゃですとかとかね、そんなこと書いてくれてるわけなんですよ。で、その次にですね、ネットワークエンターテイメント事業は、ネットワークコンテンツの企画、開発、配信、家庭用ゲーム等の企画、開発、販売を行っておりますという形ね。あ、ここで、ゲーム事業してるんだな、っていうことがわかるわけですね。まあ、こんな形で、まあね、決算端子の中からね、情報を抜き出して、比較していくといったような形になります。ね、いろいろ名前の呼び方ねありますけどね、まあ、こんな形でゲーム事業を全部抜き出してまいりましたと。まあ任天堂はねゲームしかやってないような会社ですんで、だからね、まあ任天堂はですね、まあ、単一セグメント1個の事業しかしてませんよといった形で、ね、まあソニー計算所がゲーム事業とね、そういう形になっておりますと。でここでですね、まあ、皆さんね、ゲーム好きの方々はね、この会社を聞いたらですね、代表作、こういうゲーム作ってるねっていう風なことがね言えると思うんですよ。で私ね言えますね。私は何を隠そうとね、めちゃくちゃゲームが好きなんですね。昔からずっとね、ゲームをしてきましたね。だからね、ちょっとね、各社がどういうゲームを作ってるのかということをね、ちょっとね、紹介してまいりますけど、まあ、まずね、ソニーはね、まあ、ハードを作ってますね。プレイステーション5で、ね、最近で言うと、めちゃくちゃ売れてますよね。で、ソフトってね、意外にね、このソニーが作ってるゲームってあんまないんですね。ソニー自体が作ってるゲームって。で、代表作で言うとですね、みんなのゴルフですね、ミンゴルですね、みんなのゴルフとか、あと、アンチャーテッドっていうね、ゲームぐらいしか、まあね、まあ、他にもいっぱいありますけどね、まあ、知ってるゲームで言うと、まあ、それぐらいかなっていう感じですね。
で、ソフトはね、あんまそんなにね、作ってないっていうイメージなんですけども、これ何で稼いでるかっていうとですね、プレイステーションプラスって皆さんご存知ですかね。最近で言うと、オンラインでね、対戦できたらするじゃないですか。で、オンラインで対戦するためにですね、オンラインのその会員に登録しなきゃいけないんですね。その、プレイステーションプラスっていうね、会員に登録しなきゃいけないと。で、そういったね、会員の収入があったりですとか、あるいはね、アドオンコンテンツ、最近だとね、ネットにつないでですね、家にいながらね、ソフトを買うことができるわけですよ。で、追加のシナリオとかね、買えるわけですよ。そういったね、ダウンロードコンテンツを販売するとかね、そういったようなことで儲けてると言ったね、ことはあります。で、続いてですね、任天堂ですね、もうこちらのハードを作ってますね、スイッチとかね、最近で言うと、めちゃくちゃこれもね、売れてて、なかなかね、品切れ状態みたいなこと続いてますけど、で、ソフトはね、もう皆さんね、もう言わずもがなですね、マリオとかね、ポケモンとかね、もう全世界でね、販売されて、結構ね、売れてますよね。で、続いてバンダイナムコですね。バンダイナムコはですね、ドラゴンボールとかワンピースのね、版権を買ってきてですね、で、それでゲームを作って販売するみたいな、そんなことをしていたりですとか、あとはね、アイドルマスターですね。ちょっとね、私この世界はね、あんま知らないんですけどね、なんだろうね、アイドルを育てるのかな、なんか、そんなようなゲームですかね。それが売れていたりだとか、あとね、私この辺が好きなんですね。鉄拳とかダークソウルですね。特にね、ダークソウルなんかめちゃくちゃありましたね。これめちゃマニアックなんでね、知ってる方はあんまないでしょうけど、元祖死人ゲーですね。めちゃくちゃ難しいんですよ。本当に雑魚キャラにね、もう何十回とやられたことが、ね、すぐゲームオーバーになるんですよ。そういったらね、めちゃくちゃ難しいゲームがあるんで、結構ハマってましたね。で、あとスクエアですね。で、スクエアはね、ほんと代表作品といえば、ファイナルファンタジーですね。で、今の人は FF っていうらしいですね。私の時代とかね、ファイファンってね、略してましたけどね。一度私ね、ファイファンって言いますけどね、ファイファン7もやろうぜみたいなね、ことですけど、あとね、聖剣伝説とかドラクエとかね、ほんと名だたるね、もうほんと RPG の名作みたいですね、ことを全部ね、スクエア作ってるわけですよ。ね、ほんと、RPG の神様みたいなね、そんな会社です。で、あと、コナミですね。で、コナミはですね、メタルギアソリッドとか、ウィニングイレブンとか、ときメモとかね、パワフルプロ野球ですね。そういったようなゲームを作っていますね。私一番好きなね、メタルギアソリッドですが、ね、めちゃくちゃこれね、やり込みですね。かくれんぼするようなゲームですね。で、ストーリー性もあってですね、初めてね、ゲームで泣きましたよね。そんなようなゲームをね、作ってて、結構私好きですね。メタルギアソリッドとか。はい。で、あとカプコンですね。私このカプコンも大好きですね。モンスターハンターとか、バイオハザードとか、ロックマン作ってる会社ですね。あと、ストリートファイターとかね、やってますね。これもね、全部私もやり込みましたね。本当、懐かしいですね。本当、ね、だからね、結構楽しいゲームを作るような会社なんで、結構私カプコン好きだったりしますね。で、続いてですね、光栄テクマですね。これ、ね、本当にマニアックですね。マニアックな会社なんですけど、代表作はですね、信長の野望と三国志ですね。これもね、私めちゃくちゃありましたね。信長の野望とかね、戦国時代の話ですね。戦国時代で、全国を統一するみたいな、ね、話ですけど、これでね、私ね、めちゃくちゃ戦国武将の名前とか覚えましたね。そのせいからね、歴史に興味が湧いてきてですね、もうだからですね、私、高校のね、歴史の授業とかね、歴史のテストとか、めちゃくちゃね、いい点数取りまくってましたね、本当に。そのおかげとあってね、学びのある会社ってね、そんな形ですね。で、ネクソンですね。ネクソンはですね、ちょっと今までと言ってきた会社とね、ちょっと経路が違うんですね。PC のゲームをね、メインに作ってる会社ですよね。で、代表作で言うとね、FIFA オンライン、メイプルストーリー、マビノギ、アラド戦記っていうね、私はこの辺全然やったことないですね。やっぱちょっと違う世界ですね。PC のゲームって本当にね、クロートがやるっていうかね、本当にマニアック中のマニアックなんでね、なかなかね、私のね、ここには手出せてないんですけどね。結構ね、これ出すと本当にね、もう廃人になるみたいなね、そんなこともあるらしいですから、なかなかここまで手出せてないんですけど、名前ぐらいはね、聞いたことあるんですね。そのゲームの名前ですね。で、やっぱね、アラド戦記ってね、まず知らないんですけど、めちゃくちゃこれね、有名らしいですね。10年ぐらいね、もうヒットを続けてるらしいですね、アラド戦記って。というようなね、そんな会社になっておりますと。はい。という感じですね。こんな会社を比較していきますよといった形で、ちょっとね、前置きなくなりましたけど、ちょっと業績を比較してまいりましょう。はい。まずはですね、売上高から比較していきましょう。こういうふうにね、図を作ってですね、ランキングにしていますけど、やっぱ2強ですよね。ソニーとニンテンドーの2強かなっていう感じですね。で、やっぱ1位はですね、ソニーグループね、2兆6047億円。で、ニンテンドーがですね、1兆7589億円というね、この2社がですね、1兆円超えるような売上を叩き出してますね。で、続いてですね、バンダイナムコが3404億円、ネクソンが2930億円、スクエアが2639億円、コナミが2035億円、カプコンがですね、753億円、光栄テクモが566億円といった形ですね。ソニーとニンテンドーがなんでこんなに売り上げが突出してるのかというとですね、これも先ほど言った通りですね、この2社ってハードを売ってるわけですね。ソニーで言うと、プレイステーション5ですとか、ニンテンドーで言うと、スイッチとか、そういったハードを売ってるんで、こんだけね、売り上げ伸ばしてるわけですよ。インフラをね、売ってるような会社ですんで、やっぱりこんだけ、売り上げがもう突出してるといったような形になっております。
で、前年度の売り上げと比較してもですね、やっぱりね、めちゃくちゃこれ伸びてますね。今 30% 増という会社がもうゴロゴロいますね。で、これなんでかというとですね、やっぱ巣ごもり需要ですよね。まあ、このね、コロナの状況でですね、やっぱ自粛期間が長いんで、やっぱ家でね、することないんですよ、皆さん。だからね、もうゲームしかすることねえっつってね。だから、ゲーム会社の、売り上げが伸びてるといったような感じになってますね。はい。じゃあ、売り上げに続いてですね、次はですね、営業利益ちょっと見ていきましょう。はい。またね、こんな感じでランキングにしておりますけども、まあ、これね、営業利益のランキングですね。で、営業利益でね、やっぱね、任天堂がトップになってくるわけですね。任天堂の営業利益ですね、6406億円といったわけですね。で、ソニーがですね、3421億円。で、ネクソンが1114億円。で、コナミがですね、734億円。バンダイナムコが573億円。スクエアが505億円。カプコンが370億円。東映テクモが239億円という風になっているわけですね。で、そうですね。なんでこれね、これ、任天堂がね、売上2位だったね。任天堂がなぜこう1位になってくるのかといった形なんですけども。で、やっぱこれ、ソニーがですね、PS5 の売上の販売戦略ですよね。PS5 の原価ってめちゃくちゃ高いらしいんですってね、あれ、本当に。赤字でちょっと売ってるようなね、ところがあるらしいんですって。で、本当にね、だから、売価がね、まあ、原価を下回るみたいなね、そんなような、売り方をしてるんで、で、まあ、最初にね、こう、売っておいてですね。で、あとで、これね、ソフトで、まあ、回収したりですとか、あるいはダウンロードコンテンツだとか、あとはね、ネットワークの、まあ、会員手数料で、稼いだりと、まあ、回収したりと、いったような形でですね、まあ、PS6、次のものが出るまでね、それで、まあ、回収していくといったような形を取っているんで、まあ、ちょっとね、まあ、営業利益率がやっぱね、低いんですね。13.1% ですね、ソニーの。まあ、そんなような形になっていてですね、まあ、そんなような形になっていますと、ということになっております。で、パッとこう、やっぱ見るとですね、各社の営業利益率、やっぱね、めちゃくちゃ高いんですね。まあ、任天堂で言うと 36.4% ですし、ネクソンで言うともう 42.2% ですね。極めつけはもうカプコンですね。49.1% もあるわけですね。もうね、半分ぐらいね、もう利益率があるといった形で、ね、本当に化け物みたいなね、会社たちですね。やっぱね、自動車とか、なんか実際のものを作ってる会社って、やっぱ工場をね、作ったりだとか、ね、実際にこのね、設備投資がすごいかかるわけですよ。だからね、どうしてもね、原価がね、高くなっちゃうわけですね。まあ、だからね、なかなか利益率はね、低いんですけども、やっぱりね、ゲームとかですと、なかなかね、そう、設備投資、大規模な設備投資ってね、あんまいらないわけなんで、そういった形でですね、利益率が良くなるわけなんですよね。そういった形では、やっぱね、ゲーム業界の利益率っていうのは高みになっておりますと。いったような形なんですけども、ソニーとかもね、先ほど言ったように、まあ、ハードのね、ちょっと赤字があるんで、まあ、こんな形でちょっと利益率は低いんですけども、ちょっとわかんないよね。バンダイナムコとスクエアはね、ちょっと低めなんですね。ちょっとこの辺はね、なんでかなっていうような感じですけども、まあ、でもね、それでもね、16.8%、まあ、十分高いとは思いますけどね。その他の会社たちがね、結構異常なわけなんで、で、ゲーム業界の利益率は高いといったのことがあります。それでですね、各社の営業利益のね、増減率を見てみるとね、やっぱね、各社ともに利益もね、増益になってるわけですね。各社増益となっております。やっぱり、ね、だから増収増益と巣ごもり需要で、増収増益とかになっているような、そんなような形ですね。はい。じゃあ、ね、営業利益はね、そのぐらいにしてですね。じゃあ最後ちょっとね、時価総額を見てみましょうというような形ですね。でちょっとね、時価総額を比べるともうね、ソニー圧勝ですね。本当すごいですね。ソニーはね、これ桁数が見ないので13兆ですね。13兆もありますと。で、任天堂がですね、8兆ですね。9兆に近いですね。で、ネクソンが2兆を、バンダイナムコが 1.7 兆、コナミが1兆ぐらいですね。で、カプコンですね、9562億円、光栄テクモが8688億円、スクエアが7241億円というわけでですね、ソニーとニンテンドはやっぱね、強いなっていうね、そんな感じになっております。で、やっぱね、注目してほしいのがね、ネクソンですね。ね、私全然知らなかったんですね。こんなにすごい企業なのかっていう感じですね、本当に。営業利益率もめちゃくちゃ高いし、で、時価総額もね、もうサインつけてるわけですね、ゲーム業界で言うと。こんなにすごい企業だったんだっていうね、それをね、改めてね、知らされたっていうね、そんな感じですね。PC でやるゲームってね、結構強いんだなっていうね、そんな感じですね。はい。っていうような感じでですね、ゲーム業界のそのゲーム事業を抜き出して、まあ、決算書の読み方ですね。まあ、こちらをちょっとね、学んでいただいて、で、ゲーム業界って、まあ、こういう風なね、まあ、位置関係になっているんだと。ね、ソニーと任天堂が二強になっていてですね。で、続いて、まあ、いろんな会社たちがいるっていうね。で、営業利益でね、めちゃくちゃ高いっていうね。そういったような特色があるっていうね。そういうようなことがあるかと思います。はい。というのはちょっとね、皆さんね、知っていただけたらなというふうに思います。はい。というかね、ちょっとね、今日の動画はこれぐらいにしようかなというふうに思います。で、今、投影している資料ですね。こちら、LINE 公式、私の LINE 公式ね、登録されて方はですね、ちょっと無料でプレゼントしようというふうに思いますね。もしね、こちら欲しいっていう方はですね、ちょっと登録していただいて、ダウンロードしてほしいなというふうに思います。はい。というかね、また次回の動画でお会いしましょう。またね。